皆様こんにちは、セリナです。先日メインチャンネルで5月21日より先行発売中、5月30日全国発売のディオール限定コレクションをご紹介しましたが、557のブラウンカシミヤとルナソルの人気色15番フローレスクラリティの違いについてご質問いただきましたので比較していきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを交えた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。どちらのパレットもベーシックなブラウン系のベースにゴールドのラメと寒色系のラメ、どちらもセットされているところが特徴的です。こちらの動画ではそれぞれのパレット1色ずつのパーソナルカラーレビューと似ているカラー同士の単色塗りでの比較、そしてパレット全色を使ったメイクルックで比較していきますので、少しでもカラー選びの参考になれば嬉しいです。こちらのカラーと同時に発売されている限定色4色のパレット1色ずつのパーソナルカラーと単色塗り、全色を使ったメイクルックはメインチャンネルでご紹介しておりますので、気になった方はぜひメインチャンネルもチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。まずはそれぞれのパレットを1色ずつパーソナルカラーに分けて解説していきます。557ブラウンカシミヤ、パレット1色ずつをパーソナルカラーに分けると、左上はイエベ春におすすめ。少しピンクがかった黄身ベージュに同系色のパールが艶めくカラー。黄身、明るさが得意なイエベ春全般のベースカラーに使いやすいです。単色塗りならライトスプリングにおすすめ。右上はイエベ秋におすすめ。ほんのりくすみを感じるイエローベージュにゴールドとシルバーの大粒ラメが輝きます。黄身、深みが得意な方、イエベ秋全般のラメアクセントに使いやすいです。中央はブルベ冬、ブルベ夏におすすめ。ホワイトのベースにシルバーのラメが輝きます。ブルーベース全般のラメアクセントに使いやすいです。左下はイエベ秋、イエベ春におすすめ。オレンジブラウンにゴールドの微細ラメがきらめきます。黄身、深みが得意な方に使いやすいです。単色塗りならイエベ秋全般、シメ色としてはイエベ春にもおすすめです。右下は全タイプにおすすめ。ほんのり赤みを感じるブラウン。黄身にも青みにも寄りすぎていないので、イエローベース、ブルーベース問わず、シメ色ブラウンに使いやすいです。ルナソルアイカラーレーション15フローレスクラリティ、パレット1色ずつをパーソナルカラーに分けると、左上はブルベ夏、ブルベ冬におすすめ。淡いブルーのベースにシルバーとブルーの大粒ラメがたっぷり輝きます。青みが得意なブルーベース全般のラメカラーとして使いやすいです。右上は全タイプにおすすめ。肌の色に近いニュートラルなベースカラー。パーソナルカラー問わずにまぶたを整えるベースとして使いやすいです。左下はイエベ秋におすすめ。黄身ブラウンのベースにゴールドの大粒ラメがたっぷり輝きます。イエベ秋全般に使いやすいです。右下はイエベ春、イエベ秋におすすめ。ベーシックな黄身ブラウン、イエローベースのシメ色ブラウンに使いやすいです。どちらのパレットもベーシックなベージュやブラウンの中に黄身系と青み系、両方のラメが入っているところが似ているポイントです。それではそれぞれのパレットの中で特にカラーのニュアンスが似ている2色ずつを単色塗りして比較してみたいと思います。まず比較するのはこちら。ディオールの中央のカラーとルナソルの左上のカラーです。こちらの2つは寒色系のラメカラーというところが共通しています。まずはディオールです。ディオールはこんな感じで、ベースにホワイトのカラーがついた上にシルバーの大粒ラメが輝くところが特徴的です。この質はとてもしっとりとしていてまぶたに密着します。続いてルナソルを塗ってみます。
ルナソルはベースはクリアで、ラメがこんな感じで、ディオールよりもさらに大粒で強い輝きを放ちます。シルバーの他にブルーのラメも入っているところがポイントです。ディオールとルナソル、寒色のラメカラーを単色塗りで比較するとこんな感じの違いです。どちらも透明感あふれる仕上がりですが、輝き方の違いがわかりやすいですよね。近くで見るとこんな感じです。まずディオールはベースにホワイトのカラーがしっかりと乗って、その上にさらにシルバーの大粒ラメがきらめくので、目元のくすみ感なども綺麗にカバーしてくれます。そしてルナソルはこんな感じで、ベースには透け感があって、その上に大粒のラメのきらめきを楽しめます。ディオールのラメよりもさらに大粒で量もたっぷりなので、光を反射して華やかにきらめいてくれます。そしてルナソルにはシルバーの他にもブルーのラメが入っているので、より透明感や儚さを演出してくれますね。引きで見るとこんな感じです。続いては黄身系のラメカラーを比較していきます。ディオールは右上のカラー、ルナソルは左下のカラーです。ディオールは黄身系のベージュカラーのベースにゴールドとシルバーの大粒ラメがきらめきます。シルバーが入っていることによって黄身が強くなりすぎなくて程よい透明感も与えてくれます。ルナソルはベースが黄身系のブラウンカラーなので、ディオールよりもさらに深みが強く出るのと、やはりこちらもラメの粒が大きくて綺麗にきらめきますね。はい、黄身系のラメカラーの2色を比較するとこんな感じの違いです。この2つは同系色ではありますが、明るさもラメの輝き方も違いがあるので、全然違った印象に仕上がると思います。近くで見るとこんな感じです。ディオールは黄身系のベージュカラーのベースにゴールドとシルバーの大粒ラメがきらめくので、華やかながらも上品さも残したような仕上がりです。反対にルナソルは結構深みがしっかりつくようなブラウンのベースにゴールドのラメがたっぷり輝きます。ディオールよりもラメの粒も大きく、ラメの量も多いので、目元にしっかり輝きを与えたい時におすすめですね。それぞれ引きで見るとこんな感じです。最後は締め色のブラウンを比較していきます。ディオール、ルナソルともに右下のカラーです。まずはディオールです。ディオールはこんな感じで、しっとりしていて高発色なマットタイプの締め色です。ほんのり赤みのニュアンスが入っているので、黄身ブラウンが苦手な方にも使いやすくて、パーソナルカラー問わずにおすすめなブラウンです。続いてルナソルです。ルナソルはディオールよりも粉質が軽めで、発色も少しふんわりしています。深いコントラストのメイクが苦手という方にも使いやすいです。こちらは黄身系のベーシックなブラウンですね。はい、締め色のブラウンを比較するとこんな感じの違いです。この2つは深みとカラーの違いがかなりわかりやすいと思います。まずカラーについて、ディオールはほんのり赤みを感じるブラウンなのに対して、ルナソルはこんな感じで、黄身系のベーシックなブラウンです。そして発色についても、ルナソルは指で塗ってもふんわり柔らかさが残るのに対して、ディオールはしっとりしていて高発色なので、目元に深みとコントラストをはっきりつけたい方にとてもおすすめです。どちらもベーシックなブラウンがベースになっているパレットですが、このニュアンスの違いのお好みで選びやすいかなと思います。それぞれ引きで見るとこんな感じです。それではそれぞれのパレット全色を使ってメイクを仕上げてみたいと思います。まずはディオールです。まず右上のカラーを指に取って、上まぶたのアイホール全体にのせていきます。続いて右下のカラーを指に取って、上まぶたの目を開けた時にカラーが見える位置まで太めの締め色としてのせていきます。締め色のマットは発色がしっかりしていますが、ベースにラメやパールカラーを仕込んでおくと指で塗ってもこのくらい発色を調整することができます。続いて左上と左下のカラーを付属のチップに取って、下まぶた全体にのせていきます。
この2色はパールが艶めくカラーです。最後に中央のカラーを指に取って、上まぶたの黒目の中心にのせていきます。ベースにホワイトのカラーがついているので、黄身系のカラーのグラデーションのアクセントに重ねると、よりホワイトとシルバーの透明感が際立ちます。続いてルナソルです。まず左下のカラーを指に取って、上まぶたのアイホール全体にのせていきます。このカラーは程よい深みと大粒のラメを同時に楽しめるので、単色塗りで仕上げても可愛いです。続いて右下のカラーを指に取って、上まぶたの目を開けた時にカラーが見える位置まで重ねていきます。ルナソルのシメ色は指で塗っても問題なくぼけてくれるので、シメ色のグラデーションが苦手な方にも使いやすいと思います。続いて右上のカラーを付属のチップの太い面に取って、下まぶた全体にのせていきます。こちらはかなり肌なじみのいいベージュカラーです。最後に左上のカラーを指に取って、上まぶたの黒目の中心にのせていきます。ラメ2色を組み合わせるとかなり華やかに仕上がりますね。はい、ディオールとルナソル、それぞれ全色を使ってメイクするとこんな感じの違いです。単色で比較している時も結構違いが分かりやすかったですが、このパレットは全色を組み合わせるとよりそれぞれの特徴が分かりやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。まずディオールは深みがあって立体的な上品なブラウンメイクに仕上がります。寒色と暖色のバランスがとてもいいので、組み合わせ方次第でいろいろな表情が楽しめますが、全色を組み合わせると大人っぽいベーシックな立体アイを作ることができました。反対にルナソルは下まぶたに使ったベージュカラーとアクセントに使ったブルーラメ以外は結構黄みが強めのカラーなので、全色を使ってメイクすると黄みニュアンスの中にシルバーとブルーの透明感をプラスしたような透け感のある柔らかいグラデーションが特徴的です。大人っぽく上品なブラウンメイクを楽しみたい方はディオールがおすすめ。透け感のある柔らかなブラウンメイクを楽しみたい方はルナソルがおすすめです。それぞれ引きで見るとこんな感じです。はい、ではこんな感じでディオールとルナソルのブラウンアイシャドウを比較していきました。カラーの配色的に結構似ているかなと思いましたが、単色塗りでも全色を使ったメイクルックでもそれぞれの良さをしっかり楽しむことができました。ディオールは数量限定のアイテムとなっておりますので、気になった方はぜひお早めにチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。